宇崎つかの四国一周車編の旅、どうも宇崎つかです。今日は第29番札所国分寺に来てます。普通車は第二駐車場に停める。で、お寺がこっち側が、右側がお寺だね。で、こっち側は第一駐車場なんだけど、バス専用なので、田んぼだらけだ。田んぼの中にあるお寺、お店の前がお遍路ショップになってるね。29番札所国分寺。あ、隣に第三駐車場っていうのがあるんだ。あうんの像がありますよ。あうん、まあ、なんかすごいストレートでまっすぐだね。中に入ると正面が本堂だね。手を洗う場所があって、鐘付きの鐘がある。で、本堂があって、あれが大師堂で、あれがトイレですね。ダメだ、勝手に着くことはご遠慮ください。ここは鐘付けません。向こうに農協所があるね。幹事財宝札行人犯人ハーラーミッター。さい銭泥棒がいっぱい出るから夜中お寺行かないでくださいって言った。はい、バスの人がいっぱい来た。大事堂です。わあ、ギャーティーギャーティーハーラーギャーティーハーラーソーギャーティーボーチスワッカー。入れます。納め札を入れます。酒立ち地蔵尊っていうのがあるね。お酒がやめられます。御朱印を書いてもらいましょう。あ、もしかしてピロン茶室。お遍路さんは自由に飲んでね。イエイエイいただきます。お茶いただきます。ごちそうさまです。いただきます。ごちそうさまでした。これが、29番札所国分寺の御朱印ですね。